ゆっくりの、怖い話。実家に帰省したら知らない家族が住んでる。2チャンネル、VIP、そこに実家に帰省したら家族がいなかったものがスレを立てた。マジレス希望、実家に帰省したら知らない家族が住んでる。ゴールデンウィークで久々に帰省したら全く見知らぬ家族が住んでた。そうは知らずにチャイム鳴らしまくったら警察呼ばれたけど、本籍確認してもらってすぐ終わり。というか家族がどこに行ったのか調べたいんだけどどうしたらいい？以前、実家に帰ったら家族が別人になっていた、というスレをまとめました。そのスレは元ニートの位置に引っ越し先を知らせなかったという話でしたが今回も似たような感じでしょうか。とりあえず帰れ。片道6時間はかかるし回れ右はさすがにきつい。ちなみにその家族は3年前から住んでるらしい。俺が最後に帰省したのは5年前だからその後引っ越したんだろうと思うけどマジで何も聞いてない。もちろん電話したけど親父もお袋も弟も繋がらない。3ヶ月くらい前にゴールデンウィーク帰省するって連絡した時には何も聞いてない。戸籍謄本。謄本や住民票ってそこに住んでない元家族の第三者でも請求できたっけ？よっぽど嫌われてたんな。そんなことないと思うが。お前は結婚してんのか？結婚してないなら自分の戸籍謄本取れば父親と母親の戸籍も見れる。そして自分の戸籍謄本の符号を取れば住所がわかる。とマジです。カフッス。戸籍謄本に書いてるのは本籍だからわざわざ修正してない限り見ないぞ。住民票は実の家族でも委任状か正当な理由がない限り取得できないから無理。電話繋がらんなら失踪届でも出して無理やり住民票取得するくらいかな。連絡も取らずに帰省とな。3ヶ月前にはちゃんと電話したけどね。ここちょっと怪しいですね。帰る前に普通一報入れる気がします。なんで今は連絡取れないんだよ。電話は繋がらないし LINE も既読つかないんだよね。単純に遅い時間だから寝てるだけならいいんだけど。相当嫌われてたんだな。一体何したんだ。まさか何もしてないはないだろう。結婚に反対されたのに無理やり結婚して案の定嫁に先立たれたことくらいかな。でもそれって5年前のことだしもう和解したけどな。設定がよくわからんが親父、お袋、弟は今も実家に住んでるはずの設定。設定とか言うんじゃねえよ。引っ越したなんて聞いてない。とりあえず今日は諦めるしかないのね。土産類だけでも駅のロッカーに預けようとしたら時間外で閉まってるし空いてるって言われたね。カフェにタクシーで移動したらもう埋まったとか言われて悲しみに暮れてる。3年前から他の家族が住んでいるということを知っていながら近所の家になぜ自分の家族のことを聞きに行かなかったのだろうか。深夜すぎるし。今は深夜2時半です。誰が今だって言ったよ。その事実が発覚した後すぐにだ。すでに深夜だったのか。違うだろう。すでに深夜でしたが。深夜に帰省して実家に家族がいない。せや、寝る場所も決まっとらんがすれ立てしたろ。2チャンネルにしか相談相手いないのでしょうか。とりあえず今日はネカフェ、オープン席、に移動できたから朝になってまた現地行ったりしてみる。笑うセールスマンみたいだな。こんな話でしたっけか。そして翌朝、になる前に家族の一人と連絡がつきました。弟から返信来た。というか弟も4年前に家を出てたとか初耳だし実家が引っ越してると初耳らしい。これどうなっとるんや。弟も住んでたんじゃないの。弟が転職したのは聞いてたけどそれで引っ越して実家出てたらしい。弟が住んでるのは実家近くで、実家が引っ越したなんて弟もマジで聞いてなくて他人が3年前から住んでるとか何の冗談だよってなってる。先月もパソコン買い替えるからって一緒に電気屋行って飯食ったばかりらしくどうなってるのかマジで意味不明。とりあえずネカフェ出てこれから弟と合流するというかもう向かってもらってる。悪いけどすごく面白くなってる。休みの日の深夜に降ってはいたスレを楽しむ住人。というかあの家って持ち家のはずなんだよね。弟からどんな情報出るか。速報、知らない間におじさんになってた。知らんのか、男は30超えたらおじさんなんだぞ。誰がだよ。弟に聞いてわかったこと、固定電話の番号は変わってないから市内に住んでるのは確定。引っ越したとか何も聞かされてないしよく会ってるけど微人も聞いたことがなくて年始は昔から別の親戚の家で集まってるからわざわざ実家にも行ってないらしい。弟もグルだぞ、気をつけろ。確かに怪しいですね。それと、弟がいつの間にか結婚してて子供もいることが衝撃だった。弟の嫁さんとも当然初めての顔合わせっていう、実家経由で式にも招待したけど仕事の都合で未出席で、祝儀10万包んでくれたよねとか出産祝いでもかなり包んでくれたよねとか言われたけど、寝耳に水です。どうなってんだこの家族。この時間は早すぎるからまだ動けないけど実家に連絡やら親戚周りに当たってみてそれでもダメなら電話番号があるから NTT に聞いてみたり最悪警察まで行くかとか仕事休むって言ってたから本当に知らないのかなと。そこまでなるってことは弟さんもマジで知らなかったっぽいな。というか祝儀周りとかどうなってんの。お前どんだけ実家に嫌われてんの。実家というかこの場合は親に嫌われてるんじゃないですかね。結婚に反対されたから頭きて喧嘩別れ見たくはなった。でもその後普通に電話してたりもしたし時効だと思うけど祝儀も何も結婚してたこと自体初耳だった。弟が言うには直接連絡したかったけど俺が電話番号変えて繋がらないし、実家側から連絡つけるって言われてて任せたけど、仕事で行けないって祝儀だけ受け取ったつもりだったらしい。子供が生まれた時も同じように実家経由で出産祝いが届いて感謝してたって言われても、親が弟家族に関わらせたくなかったんじゃ、嫌われてるじゃん。
詳しく書いたらそれなんて色気って言われるから省くけど、結婚すること自体に大反対されて大喧嘩して、俺が実家から出て行って結婚したが嫁に先立たれた。子供はいない。でもその後は親父もある程度理解してくれたし、実家に何度か行って謝ったりしたよ。エロゲ要素皆無ですね。義理の妹と結婚したとかでしょうか。理解してるふりして縁切り狙ってたんじゃね。そんな縁を切られるようなことをしたつもりはないんだけどな。やはり義理の妹か隣の家に住む未亡人あたりに手を出したんじゃないでしょうか。で、そのエロゲについて詳しく、軽く書いたけど病気関連だからあまり話したくないんだよね。昔のエロゲは感動させるためにヒロインが病弱って設定が結構ありましたね。現状分かったことの追加、おじ、弟が年始に集まってた家、もう俺の実家の引っ越しは何も聞いてなくて、電話しても繋がらないらしくてこっちに合流するということで向かってもらってる。親戚にも話してないとなると位置がはぶられたというわけではなさそうです。おじとも合流したんで、とりあえず実家だった場所に向かってる。朝7時です。あんまり早い時間にその家に訪問だの付近で騒ぐだの写真晒し上げるだのはやめとけよ。すでに一回警察沙汰なってる。だったら二回目に複数人でとかしゃれならん。そこはわかってる。じゃあ何しに行くんだ。久々に面白そうなスレでワクテカが止まらないぜ。おじって誰？両親の兄弟のことだぞ。そんなこと聞いてない。誰かって聞いてんだよ。え、こいつは何を聞きたいんだ。母の弟とか父の兄とかでしょうか。真相が気になる。帰宅したら乗っ取られてた系かと思ったら親族誰も引っ越し先知らないとか予想の斜め上で受ける。弟の結婚で祝儀出してる本当の位置がどこかに埋められ、戸籍入れ替わりを画策してる位置が両親の引っ越し先を探してるって話、弟は気づいて話を合わせてると。まさかの位置が犯人説。弟は嘘ついてるだけだろ。でもおじをこの時間に呼び出しても知らんとなるとガチかもしれん。仕事だな。ライアーゲームが始まっていたようです。毎年ゴールデンウィークになると立つよなこの定期。このスレ数年ぶりに見た。まとめで見て立ててみたの。これだけ長時間引っ張ってるってことはネタじゃなくてガチ案件だったりする。そろそろ眠いから早くして。毎日がエブリデイのニートなんだから眠気ぐらい我慢しろよ。住民の方と話してて遅くなって悪い。結局早朝から訪ねたらしいです。さっきの忠告全く分かってなくてわろた。おかえり、どうだった？期待させてしまって悪かったけど、まだ親父もお袋も場所の特定には至ってない。その家族は完全に赤の他人。3年前くらいに賃貸で契約して住んでる。大手仲介業者のインターネットで申し込んだ。権利者、管理会社はまた別の会社だけど、すぐには契約書を出せない。その家族もゴールデンウィークで出かけるので時間はないし、正直全てが全て信用しろと言われても無理。仲介業者を教えるから聞いてくれということで話が終わったところ、今日中にはたどり着けるのかな。今日は仲介業者のとこ行くの。そもそも引っ越したの教えないんだから、家見つけても泊めてもらえないと思う。今は泊まる泊まらないどころの話じゃねえわ。えらい早い時間に押しかけたんだな。おじの提案で相手もゴールデンウィークで出かける恐れがあるから、できる限り早めに張り込むぞって言われたら、俺はそんな出かける家族あるって言ったらさ、おじ、お前バカだろ。普通は出かけるんだよ。弟、兄貴、それは独り身の考え方だよ。弟嫁、お兄さんって本当に既婚者なんですかって三人からボロクソ言われた。え、ゴールデンウィークって帰省ラッシュの中継を見ながら酒を飲むのが普通じゃないんですか。もう一つ、設定を考えてほしいんだけど、弟は1の連絡先を知らないのに、なんで1は弟の連絡先知ってたの。設定とか言うんじゃねえよ。創作じゃないんだけど、俺としては LINE で連絡したはずなのに伝わってなかったの、カスタム扱いされたのか、弟まで通じてなかった。弟は番号変えてないから留守電に入れてたのを聞いて普通に反応してくれた。即興で作った割にはまあまあの設定だと思います。今後の予定としては、もう少ししたらおじと仲介業者に行って事情を聞くのと、おじと弟嫁から実家の電話に引き続き連絡入れてもらうことになってる。宿も今日明日は弟宅に転がり込むことになった。そして弟嫁と二人っきりになり。エロゲかよ。早く時空のおっさん探せ、間に合わなくなるぞ。周りから人が消えたわけじゃねえんだよ。仲介業者って10時開店くらいか、それまでどうするの。とりあえず仮眠しようって横になったけど、この状況で眠れるほど神経太くなかった。酒を飲むわけにもいかないし、モバイルバッテリーにも充電もしたいから外にも出れず、おいと遊びながら時間潰しになる。その後飯を食って仲介業者のところに行く予定。モバイルバッテリーをプして。なんでだよ。バッテリー程度ならいいのかな。オケ信じる。なんでだよ。仲介業者のところ行ってくるわ。つか俺の車も放置するわけにいかんし、ついでに安い駐車場でも探してくる。仲介業者が事情知ってるわけねえわ。売買ならともかく賃貸の客付けでオーナーの事情なんか聞かん。仲介業者から管理会社聞く。管理会社からオーナーに連絡取ってもらう。オーナーが親ならゴール。普通、賃貸に出すために一軒家を買い取ったりはしないから、これで終わりだろ。でどうなったの？1は今仲介業者のところかな。まさかの進展なし。1はもう来ないのかな。なかなか1の報告がありません。テンポ良すぎない。設定仕込んだ感すごい。こういうのは楽しんだもの勝ち。テンポ悪いと楽しめない。どこのまとめさんですか。釣りなら釣りでいいだろ、全力で釣られていけ。このスレの行き着く先はどこでしょう。とりあえず仲介業者と管理会社に連絡はついたけども、1が帰ってきました。仲介業者、管理会社はここですね。管理会社、うちの事業内容で案内することはありません。
オーナーのことは教えてくれなかったようです。これで手詰まりになってしまった。もともと住んでた家だし賃貸なら俺の親が貸し出してるんじゃないのかって聞いたけど、お答えすることはありません。お引き取りください。って電話切られてしまった。そして親父たちは未だに連絡つかない。実家の近所さんに行ったら向こうは俺のこと覚えてたけど親父たちはいつの間にか引っ越したって以上の情報はなかった。電話番号から NTT に紹介できないかおじで連絡取ってもらってる。見てる限りで元住民の家族を主張するただの不審者じゃん。警察行け。管理会社に行ってオーナーと連絡取ってくれって言ったのか、オーナーの個人情報を教えてくれって言ったんならただのバカだぞ。心当たり、身寄りが他にないなら、警察に失踪届を出すべき案件かと思われる。NTT もあんまり芳しくないみたい。どちらにしても一度警察に届けて住民票を第三者請求するかどうかってことで話が進んでる。弟が仕事終わって帰ってくるまで仮眠するよ。ここから1は熟睡し日付が変わる前くらいに戻ってきました。まだすれ残ってたので一応報告していい。あまり進展ないけど、どうぞ。おうやっと来たか。詳しく話してくれ。あの後深くにも爆睡してしまって気がついたらすごい時間だった。おじが NTT に聞いたけど調べられないを言われてどうにもならず、弟が帰宅して発覚したんだけど、弟からお袋に送った LINE が既読になってた模様。そこから何度も電話したけど繋がることもなく応答すらないと。そしておじと弟が警察に相談したけど、現時点では事件性もまずないだろうし、返信忘れてるだけの可能性があるから明日まで待ってみたらと言われて退散。また明日の朝に来るわっておじは帰宅。弟もゆっくりしてたところでおいの突撃により俺も起床。飯食いながら状況聞いて今に至る。ということで現状は終わり、寝てて何も付き合えてなくてこれ以上何もないという。明日もまた朝におじがこっち来る予定。そうか、今のところ罪だな。明日も警察に相談に行く予定。実は両親離婚してるんじゃね。何か言い出しにくくて言ってないとか。弟が直近でパソコン買いに行ったり飯食いに行ってるらしいしその可能性は低いんじゃ。言っておるん。まだいるけどもう寝る。この辺りでこのスレは落ちていきました。そして3日後。報告、実家に帰省したら知らない家族が住んでた件について、数日前にスレ立てて相談した件が解決したから報告しようと思うけど問題ない。知らない韓国人が住んでて警察呼ばれたやつか。何の話だよ、気になるわ。兄弟姉妹たちが各々結婚してましたって話やろ。すげえなビップ、いろんな話が転がってるぜ。かいつまんで概要を書くと、ゴールデンウィークで実家に帰省したら引っ越してたのか別の家族が住んでた、住んでるはずの弟も結婚して引っ越してたり、実家の引っ越しについて弟も知らなかったりしておじやら交えて親の行方を調べてたんだけど解決したから報告しようと思ってる。すげえ猛烈に否定されまくっています。何かすごい勢いで否定されてるけど報告やめた方がいい。めげずに書いてくれ。まず結論から言え。詳細はそれからにしてくれ。結論から先に言うと、親父もお袋も健在、今回の件で相続が絡む一般的に言う騒動に発展しました。この2行を書くのに6分とか70代の老人並みの IT スキルだが構わない、続けたまえ。煽ってんのかこれ。前回の報告後、おじと弟と一緒に最寄りの警察署に出向いて相談するも管轄が違うから実家の住所がある署じゃないと行方不明者届は受け付けられないと言われて移動した先の警察署で、現在どこに住んでるかわからないんだったら実家の管轄で出されても受け付けられない。おじか弟か俺が住んでる場所を管轄している警察署が担当になるとたらい回し。警察無能すぎはロタ。最終的におじが代表となり、おじが住んでる地域の警察署で行方不明者届を出すことに、そこでも一悶着あって、先週に会ってる家族に対して本当に行方不明者届を出すのか、LINE の既読もつくのにそれは行方不明者なのかどうこうとかで揉めたけど受け付けてくれた。その段階で誰が電話しても親父もお袋も繋がらない、弟からの LINE だけ既読がつくけど、返信がない状況も変わらない、警察にも届けを出したということでおじから建物を管理してる会社に連絡して改めて事情を説明するけど、休日なので責任者が不在で判断できない、警察から紹介があれば適切な手順を取った上でまた連絡すると言われて少しだけ話が進んだ。今回はこれでどうしようもないねって話で、お土産はおじ宅と弟に押し付けて俺もビジホに移動しようとしてたのよ。そしたら弟にお袋から電話がありまして、考えて引っ越してるんだから探すなだの。顔は出すけど住所は教えないとか意味不明なことになりとりあえず直接話をすることになった。でも俺とおじは同席させるなと堅くなに譲らなくて俺らは待ちぼうけすることに。弟嫁が直接話をしてきたのが次の内容。俺にもおじにも土地を含めて遺産を相続させる気は一切ない。今まで黙っていたが将来的に弟には本家を相続させる予定。親父とおじは実は血縁関係がなくおじは養子。祖父がもう長くない。まだ公開していないが遺言書でおじには土地と家、現在のおじ宅、以外は相続させず親父が本家相続する。遺産相続で揉める可能性が高いから住所を変えて誰にも伝えていない。家は借家として貸し出してるがそのうちそれもリフォームして弟に相続させる。遺産とか本家とか俺はいろいろと初耳だが、弟には少なからず心当たりがあったらしい。でも相続とか言われても困るし考えさせてほしいって伝えて話は終わったとのこと。これに対しておじがぶち切れ、養子というのは事実だが勝手に弟に伝えたと、相続の話は何も聞いてないって言い出して止めるのも聞かずに祖父ん家に突撃していった。
俺にも叔父にも土地を含めて遺産を相続させる気は一切ない。おじさんには一部土地と家相続してるように読めるけど、一致には一切ないってこと。あくまでおじいさんの遺産を一の親世代が継ぐってことですからね。まあ一は親から一切遺産をもらえないみたいですが。おじは祖父ん家に突撃するけど誰もいなかったらしい。かかりつけ医にも連絡したけど特に何も聞いてないとのことで今度は祖父の居場所まで不明になる。弟経由で確認したところ、入院した後に少し前から施設に入っててたまにしか帰ってないとかなんとか、おじは祖父の病気についても何も聞かされてなくて親父が黙って勝手にいろいろ動いたことについて本気で怒ってる。一の親あまりにクズすぎませんかね。借金で家を売ったとばかり思ってたら逆で遺産問題かよ。なんか気持ち悪い家だな。金が絡むと面倒なもんなのか。弟の説得もあり、俺と弟とおじが同席して親父と話し合いをしたが親父としては祖父の意見を最大限に尊重した上での行動だし遺言書の作成についても弁護士を入れて作成してるし意見を変えるつもりはないとして譲らなかった。おじはかなり切れ気味で祖父に合わせろって言っても親父は拒否するし、文句があるならそっちも弁護士を立てて親父担当の弁護士に連絡を入れて出直せと超強気モード。必要あれば後日改めて話し合いの場を設けるし祖父も弁護士も出席させるが、心証最悪になるし祖父に多大な負担をかけることを忘れるな。土地の保証すら消えても知らんよと言い放つ。で、相続は置いといてなんで俺にそんな態度取ったのかを聞いても自分の胸に聞いてみろ。縁切りされないだけでもありがたいと思えと言い放ちそれ以上は何も答えてくれなかった。一の方から縁切った方が良さそうですね。親の反対を押し切って結婚した嫁さんが亡くなったんだよね。一は勝手に和解したつもりでいたけど親は許してなかったんじゃないの。なんか一はその辺の感覚に武装だし。おじの件は別問題として親と一の関係が不自然に見えるのは一が自分に都合の悪いとこだけ抜かして話してるからだと思う。もちろんこれだけで話が済むと思ってないし、主におじがブチ切れしてるのと弟は突然相続の話投げられてそっちも困るということで後日改めて話し合いをすることになった。祖父は来ない？おじも弁護士を雇ったりするのかは不明だけど本気で考えてるとのこと。ただ、祖父がまだ健在なのに相続とかどうとかもやりたくないしまずは遺言書の確認と祖父の真意について確認していくらしい。その後、俺は弟夫婦と一緒にお袋とも一応顔を合わせたんだけど俺の存在はほとんどなかったような扱いを受けてショックだったよ。とりあえず、親父もお袋も何の問題もないことが判明したので行方不明者届も取り下げてもらった。その後、はぶられた者同士で対策するぞ。当時から飲みに連れ回されバカ話をしたり昔の話を聞いたりしたはいいがホテルに戻ることができずお自宅に戻り、おじが酔いつぶれて今に至る。遺言状があっても相続はされるんじゃないの。まあ火災で争えば一緒。権利放棄しない限り遺言あっても全部弟にはいかないと思うよ。詳しくないのでわかりませんが権利上一部はもらえるようです。遺産欲しいの。一切何もやりたくないぐらい疎まれてるのに。正直、金額とか物次第だと思ってる。家なんて相続されても俺が住んでる場所は遠すぎるから無理だし、それこそ賃貸でってなるけど築30年超えてるからリフォーム必須だろうし税金引いて元なんて取れるのって思う。ま、一のお話が本当だとして有分の相続権があるのに揉める可能性あるからドローンって単なるアホなんじゃ。揉めたくないから財産隠しって余計揉めるだけなのに相当あれだよな。地の用紙と実施で相続分違うのは意見判決でて改正した。だよな、実際におじはかなり切れてるし。まあ親が生きてたのが分かって一安心ではある。ひどい親だ、無事でよかった、と思える一致はすごい。弟さん、弟嫁さんとは仲良くね。結末としてはこんなところです。その後も財産分与やらの話を住人たちと続けていましたが、そのうちスレは落ちていきました。いかがでしたか？まさかのお家騒動でした。やり方があまりにも幼稚に感じてしまいましたがね。皆さんはどう思いましたか？ぜひ感想をお聞かせください。ご視聴くださりありがとうございました。また見てね。